よっちゃんです。よっちゃん。はい。よっちゃんね。はい。そしてドラマのドラマのおいちゃん。おいちゃん。ね。なんか男は辛いように出てきそうだね。おいちゃん無口なんですよ。おいちゃんそれ言っちゃおしまいよ。1年に2回ぐらいしか喋らない。ね、寡黙な方だ。はい。そして新加入のギターのね、ギタリスト、長谷川誠。まこっちゃん。なんで古いね。誰？さっき。YouTuber。ニューミーさんのMC パクローって言ってたな。ね、ということで新宿ファンの皆さんよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。自己紹介をくれました。僕が日本でただ一人、世界でただ一人の真治です。じゃあ行きますか。リハではね、すごいいい演奏してる。リハで燃え尽きました。もうちょっと。やるな。やるな。「
水のように空気のように意味を忘れずに当たり前の愛などないと心に刻もうこすって息を見つめる君の顔も泣けないサンタクロースになれなかったね背中にそこなニューミーさんなんかはね、いつも部活のように練習をしているって言うんですけど、うちのバンド練習が嫌いでね、年に3回練習する。さっき練習したね、さっき。さっき練習さっきリハーサルで。今日のね、このライブに向けて、1回練習したのとリハーサルで。まあね、練習しようぜ。しようぜ、嫌いやね。じゃあ次はね、ちょっとしっとりした曲なんですけどもね、松田聖子の「抱いて」という曲を。またかやるな。はい。心に決めてもあなたの顔を見るたび How can I stop loving you 誰かの電話を慌てて切るので私は唇噛んで悲しく笑う I can't stop loving you 嵐の夜を出て抱いてきてね心が
新次さん、え新次さん、どう思いますこれ？最後のかっこいいギター誰も見てない。まこちゃん本当に申し訳ない。そうそうそう。ひどかったね、本当に。すみません皆さん。ありがとうございました。じゃあ次はね、よっちゃんに歌ってもらいますよね。はい、ありがとうございます。皆さん自分の中で一番の曲ってあります？MC 長いよ。一番の曲。またその話。もうこれしかないんで、私はですね、この曲を小学生の時に聴いて、背筋に電気が走ったのを覚えております。福岡、博多から5人組が黄色い靴を履いて上京してまいりました。お聴きください。チューリップ、心の旅。あんたから今夜だけは君を抱いていたい。明日の今頃は僕は汽車の中旅立つ僕の頃知っていたのか。遠く離れてしまえば愛は終わると言った。もしも許されるなら眠りについた君をポケットに詰め込んでそのまま連れ去りたい。あだから今夜だけは君を抱いていたい。あ明日の今頃は僕は汽車の中チューリップ大好きやもんね。ということで、最後から2番目の曲MC 最後から2番目かな。アンコールが数えると言っちゃったらじゃあね、松任谷由実の「ワンダラス」という曲。
いよいよ、最後の曲となりました。この前のライブではね、っていう声が2、3人しか聞こえない。今日はいっぱい。今日はいっぱい。 5人。ちょっと増えたね。今日はね、なんていいお客さんが来るんです。じゃあ最後の曲で、ちょっと寂しい曲なんですけど、オフコースのさよならを。テイク2お願いする。テイク2。失敗したらごめんね。もう終わりだね。君は小さく見える。僕は思わず君を抱きしめたくなる。私は泣かないからこのまま一人にして君の涙が流れては落ちる。僕らは自由だね。いつかそう話したね。まるで今日のことで思い越し
僕らの心の中に降り積もるだろう降り積もるだろうありがとうございます。新バンドでした。また一緒に一生懸命ありがとうございます。今日は稲田とみさん桜をいろいろ仕込んでましたので、まこっちゃんも来てくれた。リーダーのせいでよっちゃんがね、ベースのちょっとチューニングを書いてます。ではね、アンコールの曲で、僕もちょっと洋楽をやろうかなと思って、ちょっと発音が苦手なんかそこのキンキランがちょっとね目に入って地味やな。なんかそれ見たことある。前にそれでプロマイドくれたんじゃない？プレゼントでプロマイドくれたんですよ。そう家に飾ってありますけどね。ここでベースがねちょっとチューニングがやりにくいっていうか。どうやるのかそれではね、まあね、外人の発音がちょっと苦手なもんで、題名もね、カリフォルニア旅館という。
すごい僕らですからね。マイク。あ、そうそう。また抽選会がございますのでね。抽選会やる。まこちゃんにそれ持ってもらって。で、そトイレがあるよ。いや、本当にすごいね、ギターね、最高でしたよ。私大好きなこの新人バンドっていうの本当面白い面白い。いや、素晴らしい、まこちゃんのね。じゃあ読み上げていいですか。まだよ。で、ドラムロール。ドロ早い。早よせいって言ってる。参りましょう。はい。では読み上げます。山内ありさん。山内ゆかりさん。あかりさん。ああれ？すごい。すごい。はい、山口さんじゃあこっちへ。すごい。5枚ぐらい入れといたんだ。おめでとうございます。強運の持ち主。ね。あ、どうも。しんさんから。はい。よかったね。来年ももっといいことあるよ。はい。はい、おめでとうございます。ちょっと。どこ行くんですか。休憩しよう。あれですよ。今日はですね、ご観覧の方の中にですね、国会議員の先生がいらっしゃっておりますので、ご紹介します。稲田朋美先生。メガネかけてこれね。私よく稲田朋美見てるけど、やっぱりね、やっぱり知性が出ちゃうんだよ。こんな派手な稲田先生はちょっとありえないと思うんですが。よく言われるけど、知性が出ちゃってるの。白地の地の方なんです。はい、ということでございましてね。今、舞台の方はですね、撤収作業に入っております。はい、次はセプテンバー。次はセプテンバーですね。こちらの方らはすごいですよ。もう本当にすごいよ。すごいよ。ディズニーランドに来たんちゃうかなという錯覚に、すごいディズニーランド、今日はディズニーランドかなっていう錯覚に陥ると思いますので、絶対座ってぼーっと見ないで、一緒になってね、ぜひ楽しんでいただきたいと思います。アクションもね、ありますしね。はい、セプテンバーズ。